第1章鳴りやまない必要経費の通知。中村めぐみ、38歳、主婦。彼女の日常は中学受験を控えた一人息子翔太を中心に回っていた。翔太、リビングで勉強すると埃が気になるでしょ。はい。これ着て、お母さん。大げさだよ。夫大輝の給料はここ数年上がる気配がない。めぐみが週3回近所のスーパーでパートをして稼ぐ月5万円も翔太の塾代と教材費に吸い込まれていく。そんなある日の午後、郵便受けに入っていた一通の封筒がめぐみの心に重くのしかかった。また来た。それは翔太が通う進学塾からの分厚い封筒。リビングのテーブルでそれを開くと、中からは夏季集中合宿という鮮やかなカラー刷りの案内が出てきた。15万円。目を疑う金額だった。先月 AI 学習タブレット代として5万円を払ったばかりだ。パート代3ヶ月分がたった5日間の合宿で消し飛ぶ計算だった。ただいま。そこへ夫の大輝が帰宅する。めぐみは引きつった笑顔で案内を見せた。おかえりなさい。あなた、これ。大輝はそれに一別をくれただけでネクタイを緩めながら言った。おお、翔太のためだ。仕方ないだろ。払っておいてくれ。払ってって簡単によく言えるわね。その一言がめぐみの喉まで出かかった。大輝は家計がどれほど火の車か本当のところを分かっていない。いや、分かろうとしていないのだ。家計の苦しさをたった一人で背負い込んでいる。その孤独感がめぐみの心を冷たくさせた。夜、翔太が寝た後、めぐみはリビングでスマホを開く。そこには大学時代の同級生由美子のキラキラした SNS の投稿が流れてきた。娘のバレエ留学決まりました。応援してくれた皆さんありがとう。豪華なホテルのラウンジでシャンパングラスを傾ける由美子。めぐみはその投稿にいいねを押す指をそっと引っ込めた。由美子の旦那さんエリート商社マンだもんな。うちはあと月5万、いや3万でもいいから家で稼げたら。その切実な焦りがめぐみの指を在宅ワーク主婦副業というキーワード検索へと走らせた。第2章あなたの隙間時間が月収30万円に。検索結果には怪しげな投資話やどう見ても詐欺とわかる広告が並んでいた。やっぱりそんなうまい話ないよね。諦めてブラウザを閉じようとしたその時、一つのバナー広告がめぐみの目に留まった。あなたの隙間時間が月収30万円に。スキル不要。簡単なデータ入力作業。よくある広告だ。だが、めぐみの目を引いたのは、その下にあった体験談のコーナーだった。そこには、めぐみと同年代、40代の主婦 A さんの笑顔の写真とインタビューが掲載されていた。私も最初は半信半疑でした。子供の学費のためにパートを増やそうか悩んでいた時、これに出会って、今では、パート代の3倍以上を家で稼げています。パート代の3倍。めぐみはごくりと唾を飲んだ。インタビュー記事はやけに具体的だった。最初は簡単な入力作業から始めて、慣れてきたら専用システムを使ったデータ集計を任されるようになります。サポートが手厚いから私みたいなパソコン音痴でも大丈夫でした。私だってパート先でレジ締めや発注作業をしてる。パソコンが全く使えないわけじゃない。資料請求だけならただだし軽い気持ちだった。まるでスーパーの試供品に手を伸ばすようなそんな気軽さで、めぐみはバナー広告に自分の名前とメールアドレス、電話番号を入力した。それが大きな過ちの始まりだとも知らずに、第3章救世主山田との出会い。翌日の昼過ぎ、めぐみがパートから帰り、洗濯物を取り込んでいると、見知らぬ番号から電話がかかってきた。もしもし、中村めぐみ様のお電話でよろしいでしょうか。それは、ハキハキとしながらも、人の良さそうな、温かみのある男性の声だった。私、昨日、資料請求をいただきました。在宅ワークサポートセンターの山田と申します。あ、どうも、営業の電話かと身構えるめぐみに対し、山田は拍子抜けするほど穏やかに続けた。めぐみさんは何かお悩みやお困りごとがあるのではないかと思いまして、よろしければ少しだけお話伺えませんか？決して無理な勧誘はいたしませんので、
その丁寧な口ぶりに、めぐみは少しだけ警戒を解き、恐る恐る、息子の教育費のことを口にした。すると、山田は、まるで自分のことのように、深くうなずいた。そうでしたか、それは、本当に大変ですね。お子さんの将来のため、家族のために頑張るお母様を、私たちは、心から応援したいんです。めぐみは、胸の疲れがすっと取れるような感覚を覚えた。夫の大輝でさえ、仕方ないの一言で済ませる話を、この見ず知らずの山宇田は、真剣に聞いてくれる。めぐみは、席を切ったように話し始めた。パート先のレジで、理不尽な客に怒鳴られたこと、夫の給料が上がらず、ママ友との付き合いも減らしていること、山田は、1時間近くにも及んだめぐみの愚痴を、一度も遮ることなく、相槌を打ちながら聞いた。驚きました。めぐみさん、本当に頑張ってこられたんですね。実は、僕の妻も、めぐみさんとそっくりなんです。妻も昔、同じことで悩んでいてでも、この仕事で、家計を助けるだけじゃなく、自信を取り戻して、見違えるように明るくなったんですよ。自信、その言葉は、今のめぐみに、一番足りないものだった。この人なら、信頼できる。めぐみは、電話口の山田を、自分の唯一の理解者、救世主のように感じ始めていた。第4章初期投資30万円と今だけの特典。めぐみが完全に心を開いたのを見計らい、山田は、ゆっくりと本題を切り出した。めぐみさんのような、真面目で、ご家族思いの方には、ぜひ成功してほしいんです。ただ、我々がご紹介するお仕事は、企業の機密データも扱うため、セキュリティが担保された、我々独自の専用システムを使っていただく必要があります。専用システムですか？はい。そのシステムへのアクセス権の登録料と、専門の研修費用として、最初に30万円が必要になります。30万円。めぐみは絶句した。月3万円を稼ぎたいと思っていた人間に、30万円の初期費用、家計の足しにするどころか、さらなる借金を背負うことになる。高い、と思われましたよね。お気持ちは痛いほどわかります。めぐみの動揺を察したのか、山田は、さらに優しい声で続けた。ですがめぐみさん、どうか誤解しないでください。これは費用ではなく未来への投資なんです。このシステムさえ手に入れれば、あなたは毎月安定して収入を得られるようになる。実際、このお仕事を始められた主婦の方は、皆さん、最初の2ヶ月で必ず元は取れていますから、2ヶ月で、必ず、はい。そして、大変申し上げにくいのですが、山田は、急に声を潜めた。実は、この登録料、ご好評につき、明日から50万円に値上がりすることが決まってしまったんです。ですが、こうしてお話できたのも何かのご縁です。もし、めぐみさんが今日中にやりますと決めていただけるなら、この30万円のままで、特別に、そうですね。僕の権限で、月収5万円保証ボーナスもお付けします。月収5万円、保証、明日から、50万円、30万円という大金への恐怖と、今日決めなければ20万円も損をするという焦り、そして必ず元が取れる5万円保証という甘い言葉、めぐみの頭の中で天秤が激しく揺れ動いていた。第5話期王への嘘と ATM での振り込み、2ヶ月で元が取れるんですよね。もちろんです。めぐみさんの頑張り次第では1ヶ月でも可能です。電話を切った後もめぐみの心は決まらなかった。30万円もし騙されたら、でももし本当だったら、翔太の合宿代どころか来年の学費だって。めぐみは夫の大輝に内緒で翔太のためにとコツコツ貯めていた教育費用の口座通帳を取り出した。残高は42万円。ここから30万円を引き出したらほとんど残らない。あなたどうしよう、つぶやいてみるが返事はない。大輝に相談したら、どうせやめとけって言うに決まってる。でもあの人は私の苦しみを分かってくれない。私がやるしかないんだ。めぐみは自分に強く言い聞かせた。すぐに稼いでこっそり戻せばいい。夫にも翔太にも何も心配かけずに済むんだから。めぐみは通帳とキャッシュカードをバッグに押し込み、家を飛び出した。パート先に行くふりをして銀行の ATM へ向かう途中、スーパーに寄ったところで夫の大輝から電話がかかってきた。お前今どこだ？今スーパーで買い物だけど。そうか、悪い。
翔太の塾の合宿費、振込用紙が来てたから払っておいてくれって言おうと思って。めぐみは心臓が跳ね上がるのを感じた。今からその合宿費の足しにしていた貯金を別の何かに使おうとしている。わかった。それ今から銀行行くところだったからちょうどよかった。じゃあ切るわね。めぐみは自分でも驚くほど早口でまくし立て電話を切った。これが夫についた初めての大きな嘘だった。罪悪感で心臓がドクドクと痛い。銀行の ATM コーナーは幸いにも開いていた。振込振替ボタンを押す。山田から LINE で送られてきた振込先の口座番号を入力する。口座名義はカサポートセンター。金額30万。本当に大丈夫か。私何やってるんだろう。自問自答が頭の中をぐるぐる回る。だがもう引き返せない。翔太のため。めぐみは目を固く閉じ、震える指で振込実行のボタンを強く押した。第6章価値0の PDF と消えた山田。ご入金確認いたしました。さすがめぐみさん、決断が早いですね。これで成功間違いなしです。ATM から出るとすぐに山田から弾んだ声で電話があった。めぐみはまだ罪悪感で胸が苦しかったが、成功という言葉に少しだけ救われた気がした。では早速ですが研修資料をお送りします。全50ページの大ボリュームですが、めぐみさんなら大丈夫。これをマスターすればすぐにでもお仕事を開始できますから。はい頑張ります。電話を切るとすぐに LINE で PDF ファイルが送られてきた。まずはこれをやらなきゃ。めぐみは急いで自宅に戻りパソコンを開いた。期待に胸を膨らませ PDF ファイルを開く。しかし次の瞬間、めぐみは凍りついた。第1章ビジネスマナーの基礎。第2章正しい敬語の使い方。第3章 Excel の簡単な関数。そこにはネットでビジネス基礎と検索すれば1分で、しかも無料で出てくるような当たり前の情報が並んでいるだけだった。研修資料だもんね。最初はこういう基礎からなのかも。めぐみは不安を打ち消すようにページを必死にめくった。だが50ページ目まで読んでもあの専用システムへのログイン ID やパスワードはもちろん、データ入力作業の具体的な手順など何一つ書かれていなかった。どういうこと？山田さん、資料拝見したのですが、お仕事の専用システムについては。めぐみは震える手で LINE を送った。しかしいつもなら即レスだった山田からの返信がない。忙しいのかな。1時間待っても既読すらつかない。不安が確信に変わっていく。めぐみは山田の携帯番号に電話をかけた。お客様のおかけになった電話番号は現在使われておりません。無機質なアナウンスがリビングに響き渡る。さあと全身の血の気が引いていく。背中を嫌な汗が伝った。嘘だよね。もう一度電話をかける。お客様のおかけになった電話番号は。めぐみはその場に崩れ落ちた。騙された。30万円。翔太の大切な合宿費。どうしよう。声にならないおえつが静かなリビングに響き渡った。第7章絶望の日々と夫の呆れ顔。その日からめぐみの日常は色を失った。1週間誰にも言えないまま時間が過ぎていく。食事も喉を通らず夜も眠れない。お母さんどうしたの？顔色真っ白だよ。リビングでぼーっとしていると塾から帰ってきた翔太が心配そうにめぐみの顔を覗き込んだ。なんでもない。ちょっと疲れただけ。ねえお母さん、何？僕やっぱり夏季合宿行かなくてもいいよ。なんか高いみたいだし。めぐみは息を飲んだ。翔太が気を使っている。自分のせいだ。自分が翔太の塾代をドブに捨てたせいで。何言ってるの？行きなさいよ。お金のことはお母さんが何とかするから。思わず声を荒げてしまった。翔太はビクッと肩を震わせ黙って自分の部屋に戻っていった。私最低だ。その夜めぐみは意を決した。夫の大輝に全てを打ち明けよう。怒鳴られるかもしれない。軽蔑されるかもしれない。でももう
隠していることに耐えられなかった。あなた、話があるの。テレビを見ていた大輝が面倒くさそうに振り返る。めぐみは震える声で事の顛末をすべて話した。在宅ワークの広告、山田という男、30万円の振り込み、そして連絡が取れなくなったこと。話し終えためぐみを待っていたのは怒号ではなかった。大輝は激怒するでもなく、深いため息をついた。そして心底呆れたという顔でめぐみを見つめ、冷たく言い放った。お前バカじゃないのか。なんでそんな怪しい話に30万も。なんで俺に一言も相談しなかったんだ。その軽蔑しきった目、怒鳴られるよりも100倍辛い言葉だった。だってあなたに言ってもどうせ仕方ないって当たり前だろ。30万なんてどこから出てくるんだよ。だから私が稼ごうと。それがこのざまかよ。大輝はそれだけ言うと寝室に引っ込んでしまった。リビングに一人残されためぐみは膝から崩れ落ち、声を殺して泣いた。第8章震える手でかけた188。自己責任だ。俺に相談しなかったお前が悪い。夫の言葉が呪いのようにめぐみの頭をよぎる。そうよ。私がバカだったんだ。翔太のお金をもう取り返せない。めぐみは自分を責め続けた。ネットで在宅ワーク詐欺泣き寝入りと検索する。出てくるのは絶望的な体験談ばかり。やっぱり無理なんだ。そう諦めかけた時、ふと検索結果の片隅にある広告が目に入った。それは以前も目にした政府広報の小さなバナーだった。困った時は一人で悩まず、まず相談。消費者ホットライン188。いやや188。私みたいなバカが電話してもどうせ自己責任ですって笑われるだけじゃないか。スマホを握りしめ数時間、めぐみは悩み抜いた。時計はすでに午後3時を回っている。でも笑われてもいい。もしほんの 1% でもお金を取り返せる可能性があるなら。めぐみは受話器を握る手が汗で滑るのを感じながら震える指でダイヤルした。はい、こちら消費者ホットラインです。どのようなご相談ですか。電話に出たのは落ち着いた年配の女性相談員のようだった。めぐみは詰まりながらも必死で事情を説明した。山田のこと、30万円のこと、PDF のこと、すべてを聞き終えた相談員はめぐみが恐れていた自己責任という言葉を一切口にしなかった。彼女は静かにしかし力強く言った。中村さん、大変でしたね。でもよくお電話くださいました。あなたは騙された被害者です。あなたが悪いわけじゃありません。そしてまだ取り返せる可能性がありますよ。その温かい言葉にめぐみの目から涙があふれ出した。第9章最後の砦特定商取引法とクーリングオフ、取り返せるかもしれないんですか。はい、中村さんのお話を聞く限り、その契約は特定商取引法の業務提供誘引販売取引にあたる可能性が非常に高いです。業務提供？はい、仕事を提供すると誘い、その仕事に必要だと言って商品やサービス、システム利用料などの金銭を負担させる取引のことです。相談員はめぐみにもわかるようにゆっくりと説明してくれた。この業務提供誘引販売取引は法律で定められた契約書面またはそれに代わる電磁的記録。今回のケースではあの PDF を受け取った日から20日間、その間であれば理由を問わず無条件で契約を解除できるクーリングオフが認められています。クーリングオフ、めぐみはハッとした。あの価値のない PDF が送られてきた日、あれから今日で18日目です。間に合います。相談員の声が力強くなる。ですが中村さん、残り時間はわずかです。普通の郵便では間に合いません。今日中に内容証明郵便でクーリングオフの通知書を発送してください。内容証明？はい、いつ、誰がどんな内容の文章を送ったかを郵便局が公的に証明してくれるサービスです。これなら今日発送したという発信日が証拠として残りますから、業者が受け取ってないと言い逃れすることはできません。わかりました。すぐにやります。めぐみは相談員に教えられた通りの文面でクーリングオフの通知書を書き上げた。私は
記者との契約を特定商取引法に基づき解除します。よって支払い済みの金銭30万円の全額を速やかに返金してください。書き上げた通知書を握りしめ、リビングを出ると夫の大輝が心配そうな顔で立っていた。どうだったんだ。まだ間に合うかもしれない。めぐみの決意に満ちた目を真正面から受けた大輝は何も言わず、車のキーを手に取った。郵便局行くんだろ。乗ってけよ。郵便局までの車内。2人に会話はなかった。だがその沈黙は冷え切ったものではなかった。郵便局の窓口で内容証明郵便でお願いしますと告げるめぐみの背中を大輝はただじっと見守っていた。第10章悪徳業者の断末魔と取り戻した家族。内容証明郵便が業者に届いたであろう。翌々日のことだった。見知らぬ番号からめぐみのスマホに着信があった。山田とは違うドスの効いた高圧的な男の声だった。あ？中村さん？なんか変な手紙送ってきたらしいじゃねえか。クーリングオフの通知書です。は？クーリングオフだ？バカ言ってんじゃないよ。こっちはお前のためにシステムの登録を済ませてやってんだ。利用料はもう発生してんだよな。温情で半額の15万は返してやってもいいぞ。男は明らかにめぐみを脅し諦めさせようとしていた。数日前までのめぐまならこの脅しに怯え泣き寝入りしていたかもしれない。だが今のめぐみは違った。お断りします。めぐみは自分でも驚くほど冷静に毅然と言い放った。そちらの行為は特定商取引法違反の疑いがあります。私は法律に基づいた正当な権利を主張しているだけです。すでに消費者センターにも通報済みです。那須消費者センターだと？男の声が明らかに狼狽した。そうです。これ以上脅迫的な言動を続けるようでしたらこの通話も録音した上で警察にも相談します。警察？いや待てよ。脅迫なんかしてねえだろ。男は急に慌てふためいた。じゃあ事務手数料として3万だけ全額返金でなければ弁護士を通じて法的措置に移行します。期限は通知書に記載した通りです。めぐみはそれだけ言うと男の返事を待たずに電話を切った。受話器を置いためぐみの手は震えていなかった。それから3日後何度も拒否され音信不通になっていた業者からめぐみの口座に確かに30万の数字が振り込まれていた。やった。めぐみは通帳を握りしめその場に泣き崩れた。失ったお金が戻ってきた。それ以上に一度は冷え切り軽蔑された夫との信頼が戻ってきた気がした。悪かったな。めぐみ通帳を見て大輝がぼそりとつぶやいた。俺お前がそんなに追い詰められてるって気づかなかった。私もあなたに相談しなかったから。30万円はあまりにも高い授業料だった。だがそのおかげで2人はもう一度家族として向き合うことができた。翌日めぐみはスーパーの店長にパートのシフトもう少し増やせませんかと明るい声で相談していた。楽して稼げる魔法などない。その当たり前の事実をめぐみは今確かに噛みしめていた。今回の法律 Tips 在宅ワーク詐欺から身を守るために本動画はフィクションですが在宅ワークをめぐる詐欺トラブルは実際に多発しています。今回は知っておくだけで身を守れる法律知識をご紹介します。1つ目、仕事の前にお金を払うのは詐欺。登録料、研修費、システム利用料など理由を問わず仕事を紹介する前にお金を要求してくる業者は 100% 詐欺だと疑ってください。真っ当な会社は労働者からお金を取るのではなく労働の対価としてお金を支払うものです。2つ目、必ず儲かる、簡単に高収入は嘘。スキル不要で月収30万円必ず元が取れるといったうますぎる話は絶対に信用してはいけません。在宅ワークもれっきとした仕事です。楽して稼げる魔法などありません。3つ目、業務提供誘引販売取引とクーリングオフ。今回のケースのように仕事を提供すると誘いそのために必要だとして金銭を要求する取引は特定商取引法の業務提供誘引販売取引に該当する可能性があります。この場合
法律で定められた書面を受け取ってから20日間はクーリングオフ無条件の契約解除が可能です。契約書面が交付されていない場合や内容に不備がある場合は20日を過ぎていてもクーリングオフが可能な場合があります。4つ目、迷ったらすぐに188いやや。もしかして騙されたかも？そう思った時は絶対に一人で悩まないでください。消費者ホットライン188いややに電話すれば専門の相談員がクーリングオフの手続きや業者との交渉について具体的なアドバイスをくれます。諦めずにすぐに相談することが大切です。本動画はフィクションであり、専門的な法的助言ではありません。実際のトラブルについては必ず弁護士等の専門家や国民生活センター消費者ホットネットライン188などの公的機関にご相談ください。この動画が気に入ってもらえたらぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。これからもスカッとしながら法律を味方につけるエピソードをお届けします。